どうも、ショッピンです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。こちらをですね、ゲットしました。いやー、10買う前ですね、これを使ってたんです。ネクサスフォン、ネクサス5ですね。もうなんか手垢とか傷すごいいっぱいありますけど、なので僕にとってはこのネクサス5からの iPhone X ということで、もうめちゃくちゃ興奮がありますね。すごく嬉しいです。はいはい、ということで早速開けていきたいと思います。イヤーポッツかと思ったらコードがあるっていう、まあ、ちょっとした悲しみみたいな。はい、はい、僕はここら辺の付属品はもう使わない予定なので、はい、しまっておきます。結構起動は早いんじゃないかなと思います。グーッて、うわー、もうこの持った感じがもう裏もいいですね。あ、ちなみにこれまだペリペリは剥がさないです。明日アップルストアに持って行ってガラスを貼ってもらうので、それまではちょっとこれを貼っておこうかなというふうに思います。あれですね、いちいちこう傾けた時になんかついちゃうのがちょっとなんかめんどくさいですね。うん、でもこうやって iPhone 6 Plus よりかはちっちゃいので、すごく僕にとってはすごく握りやすいですね。うん、でこうやるとタスク切り替えになって、ここで消せると。このアイコンの位置ちょっと落ち着かないですね。はい、非常にスッキリしました。この箱に合わせてみようかななんて思うんで、はい、これのグッと押すと動く。おお、あ、楽しい。なるほど、静止画でいいや、両方。ああ、いいですね。はい、これで、あ、いいですね。約12時間差って感じで。はい、次にここにあるですね、背面のこのカメラ、このカメラ機能を使ってちょっと遊んでみたいと思います。写真、ビデオ、あ、ビデオにするとなんか一気に広角、画角が狭くなりますね。で、ポートレート、あ、ポートレートにすると、あれ、あ、ポートレートにしても画角が狭くなりますね。しかもなんかめっちゃ読み込んでますよ。なんか頑張って処理してますけど。はい、押します。ピッ、さあどうなったでしょう。はい、うわー、なんかここすごいボケてる。なんかこうレンズ挿入部分のこの内側がガチピンですね。ものすごい繊細に写ってます。まあこの状態だとやっぱさすがにボケてますね。うん、ピン、ここだとちゃんとピントがピタッと合ってます。すんごい近いですけど、色合いが絶妙ですよ。すごく綺麗。うん、すごく綺麗。ビデオってやって、あ、ここに今720p って書いてあるんで、ここ押すとなんかなんのかな。あ、ならない。じゃあ今のところの設定は部分カメラを押して、でビデオ撮影じゃなくて、
ビデオ撮影。ああ、ここですね。720、30fps。まあ、スマートフォンで撮るやつなら、この 720p でもいいかなっていう感じですけど、もし僕がですね、今、この動画を撮っているカメラを断捨離して、この iPhone 1台でも YouTube をやるというのであれば、1080p の 60fps、まあ、必要かなという感じですね。動画を撮影する上で、僕が大事にしている部分、手ブレ、それはいかがでしょうか。はい、広角手ブレ補正なんですよね今回。スタート。うん、どうでしょう。結構でも安定してるんじゃないですか。安定してるんじゃないですかって、まあブログの手ブレはこう歩いてる時どうかっていう。あ、でもやっぱり普通になんか揺れてる気がしますね。こうは、あー、でもなんか揺れそうです。録画した後に補正されるのかな。うん、まあでも滑らかかなって思います。あ、でもやっぱり普通になんか揺れてる気がしますね。あ、音でかい。音でかいですね。あ、音でかいですね。え、しかも低音もしっかり響いてる。うわ、すごいいいカメラですね。Nexus 5よりも全然もう、比べ物にならないぐらい音がいいです、こっちは。まあ、本当はもっと知識をつけてから触ればいいんですけど、なんか知識をつけてから触ると、なんかそれはそれで面白みがないかなっていうか、ああこれね、うん、あこれね、知ってる知ってるみたいな、そういうのはちょっとつまらないっていうか、でもな、ま、何にも知らない状態でこういろいろな発見をしていきたいっていうふうに思ったので、まあ、今回ですね、ちょっとあなたからしたらちょっと、いや、もっとこういう機能あるのに、ちょっとそれもやってほしかったのにってちょっとモヤモヤしてる部分が、まあ、あると思いますが、あ、もしですね、そういう場合、もし僕がやってなくて、もっとこういう機能ありますせーみたいながあったらですね、ぜひコメント欄にちょっと書いていただければなというふうに思います。僕はこれからもですね、ネットを見て、そのなんかこういう機能があるんだとか調べるつもりはないので、もうこれをいじりながらですね、発見をどんどんしていこうかなというふうに思ってます。お、未来ですよ、未来、未来が詰まってますよこれは。うわー、でこれで今、まあ今この Nexus 5でコンサル生産と連絡したりとか、ネットの通信がちょっとこうもっさりしちゃったりとか、ページの読み込みが遅かったりしてたんですけど、この iPhone X になってどれだけ速くなるか、まあ画面もでかくなりましたし、うん、非常に楽しみです。でこれで今後ですね、ちょっと時間が変えた、まあスピードが上がって生産性が上がって、生産性が上がったらですね、まあこの端末代に13万1040円払った甲斐があったかなというような感じで、はい、やっていきたいと思います。まあ払ったからには元はきっちりと取らせていただきます。うん、これから、まあ、1ヶ月ですとか3ヶ月ぐらい、まあ半年とか経った後にまたですね、ちょっと使用感、今ちょっとこのカメラで撮影をしているんですけど、このカメラがもしかしたら断捨離できんじゃないっていう、この iPhone X だけでブログ撮影できんじゃないっていう、そこもですね、ちょっと試していきたいと思いますんで、はい、このカメラ断捨離できて、これ iPhone でこと足りるようであれば、で編集は Mac に取り込んでやれるようであれば、うん、ミニマリズムなんで、今回ですね、まあこれがゲットできたので、この前の Nexus 5君はですね、まあ断捨離かなと。はい、ということで、まあ、この動画を見て面白かったです、ためになりましたというのでしたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録ボタンをカチッと押していただければ大変嬉しく思います。あとですね、あのショッピンさん、この iPhone X にはこんな機能があるんですよ、もっとこんな遊び方があるんですよっていうのがありましたら、ぜひ僕にですねコメント欄で教えていただければ大変嬉しく思います。はい、ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。また明日。